って、はい、今萩森学選手と石崎拓也選手、オース対 UR デルバーの戦いということで、はい、こちらも先ほどと同じようにオースの方が有利なので、はい、デルバーを1ターン目に展開する勝ちパターンがちょっと難しくなるかなと、うん、ただ出さないと今みたいにそのそオース MUD は確かにクリーチャー以外がありましたが、はい、UR デルバーはクリーチャー以外で勝つことがなかなか困難に見えます。そうですね、なのでデルバーを展開してオースが出る前、あれ起動する前に削り切ると、はい、ただライトニングボルト4枚も入っているので、はい、その火力も後押しして、はい、最速で勝てれば勝機はなくはないかなと思いますけど、ね、オースそのものをカウンターしてしまえば逆に言うともうそうですね、やはりその先ほどの MUD とは違い、今度はそのクロックを展開した上でオースをカウンターするというゲームが、はい、そうですね、はい、展開されるということでしょうか。ただこれも先手が萩森さんオースなんですよね、うん、1ターン目にオースに出てしまうともそのまま投了という形になってしまうかなと、はい、さあどんなゲーム、オースが有利と先ほどどっかで聞いたようなこの展開になっていますが、はい、ただまさかまさかでどうなるか分かりませんので、はい、足取り金をショックコントロール、なるほど、 4C はいわゆる墓嵐という話も出ています。墓嵐、僕墓嵐っていまだにどういうデッキかよくちょっと理解できてないんですよね。あ、デスライトシャーマンを中心にしたマナー加速とあと墓地対策を同時にやるというコントロールデッキですね。あ、なるほど、僕ネズミの墓嵐入ってるデッキだとずっと思ってたんですけどその墓嵐って言われてやっぱりそのネズミの墓嵐しか言ってないんで、ただ多分それが多分語源ではあると思います。あ、本当ですか。メインから墓地対策をしていくっていう特徴のあるデッキなので、デスライトシャーマン、資源のシャーマンが墓地対策というにはあまりにも強すぎますよね。そうですね、はい、さあ UR デルバ、いや萩森さんのオースの選定ですね。どうでしょうか、初手がちょっと全くパラドックスが1枚見えます。一番手前側パラドックスですかね、はい、ただアーティファクトがないとこれ全く役に立たないので、はい、パワーナインとシナジーがあるカード、はい、さあこのただのオースじゃないというのが萩森さんデッキですね。そうですね、あ、モックスのサファイアが見えますね。お、サファイアということは青ですか。青です、ね、青。さあこのオース、オース部分がデルバーに強くて、ストーム側としてはそんなにデルバーには強くないですかね、この場合です。まあ、速度は速いのと、うん、あとドローンが強いので、はいはい、ドロースペルとしても優秀かなというところがありますね、はいはい、シギレイ、ボブ、レオボード、モリチェ、ちょっとレガシーのデッキっぽいですよね。あ、そうですね、うん、レガシーで強いからかヴィンテージあんま使わない理由としては何か合うんですかね。基本的に対処するパーマネントが似ているっていうのはあると思いますけれども、うんうん、あとモックスが結構使えるので、はいはい、あのこちらの速度も上がっているっていうのもあります、ね。うん、シギレイ不毛とかのその土地の枚数を一気に変えてしまうようなゲームがしづらいってことですかね。そうですね、なるほど。いや、ヴィンテージとレガシーほとんど使えるカード変わんないのに全く違うっていうのは面白いですよね。あのやはりあの使えるカード全く同じというわけではなくて、うん、ワークショップやバザーが4枚使える、使えるカードがすごいですからね。なのでそれが環境を支配してしまっているという点があるので、はい、それを対応するカード、はい、デッキが、それに対抗するという感じの構図にはなっている。うんうんうん、あんまシギレが確かに強くないというかあまり見ないですもんね。そうですね、そこまで、はい、UR デルバは色的にアーティファクト対策は強い色かなとは思いますけれども、 MUD にはかなり強力と。そうですね、はい、さあこのオース対デルバはどうなるんでしょうか。デルバ側の手札が見えにくいのでちょっとわからないですね。けれどもレオボールヴィンテージだときついかっていう、やはりどうでしょうか。レオボルトはあの色拘束が強いので出しづらいっていう面はあるんですが、うん、シギレイで結構それは後押ししてくれるので、うん、出るは出るんですけれども、うん、能力としてはドローを制限するというところが強くてですね、はい、あのジェイスのブレインストームとか、はい、ダクフェレモンですね、はい、があの封じられるっていうのは強いですね、うん、あと萩原さんの逆説もそうですけれどもパラドックスがドローできなくなってしまうっていうのも強いですね。地味に青いのでウィルネスさんにもなるというところもあります、ね。そういう点では強いんですけど、まあ、そのちょっとパワーナインを使うという関係上色マナが結構やっぱ厳しいというのがネクト、ね、3色揃えるのかというところは
あの何点で。なるほど。ただレオボード自体がヴィンテージで活躍するかと言われたら活躍する可能性あると。あるでしょう、ね、はい。なるほど。さあどうでしょうか。まあ、ソウポロとかがあんまり需給がないですもんね、ヴィンテージの場合はそこまで。そうですね。一旦出ると対処しづらいと。はい。あいつ伝説ではあるのでカラカスに引っかかるというのがありますけど、カラカスちなみにヴィンテージ結構入ってます。入ってますね。あ、入ってますね。このオースもそうですけど、カチュランは結構伝説のクリーチャーに依存しているっていうのもある。なるほど。まあ、最近そうなのかなとは思うんですが、あのトラクソスも伝説なので、あ、それをバランス、あれ伝説なんですか。です、ね、僕普通のただの構築物かと思ったし、はい、あ、こいつも地味に戻るんですね。そうなんです。なるほど。おお、全然知らなかったです、こいつ。そうなんですね、はい。なのでこいつ複数枚入れちゃうと1体しか残らないっていうジレンマもあるんですが、はいはいはい、ただ残ったら勝つぞと、はい、そういっても 2体目が出てきたとしても、そいつを犠牲にして1体目をアタップするという使い方もあるので。なるほど。いや、こいつはまさか使われるとは思わなかったですけどね。ヴィンテージでは有名です ね、こういったカード。基本的に MUD の形を変えてしまったカードの1枚かなと、うんうんうん、単体であまりにもでかいと、はい。ただまだまだ試作段階であったかなとは思うんです、はい、枚数をどうするかっていう議論はヴィンテージプレイヤー、うん、特に MLD のワークショップ使いの中では言われていて、はい、4枚積む人もいれば2枚でしょうっていう人もいるので、まあ、磁石のゴーレムが制限になってちょっとデッキパーとしては落ちたと思うんですが、はい、あ、でもそれでも1級 あのデッキではあるので、はい、対策は怠ってはいけないですね。ワークショップは1人だけブラックオータスにはもんすかね。そうですね。デッキに5枚ブラックオータスありますからね。はいはい。それを思う存分使うために構築されたのが MUD ですので、いや、ワークショップというから凄まじいですからね。そうですね、ヴィンテージ、レガシーもヴィンテージもそうですけど、その結構お互いに妨害手段が豊富だから、はい、むしろかなり派手なゲームになりづらいですよね。あ、そうですね。あの初動がお互い相殺してしまって、はい、ドローゴーが続くっていうのもよくあることではあります、うん、ただその反面一旦キルが起こすというのもあるので、先ほどオース出た時はほぼ一旦キルみたいなもんでしたか ね、 そうですね、はい。さあ準決勝が今始まろうとしています。はい、まずはオースからですね。さあ一点モックスサファイアから帝王。お、ホイールですよ、この帝王が。またすごいです。もう黒枠当たり前だったんですかね。当たり前じゃないんですけどね、黒枠のモックスサファイアって別に。あ、さあ、そしてプロホイール。なぜ枠書は制限しないのかと、また制限でしたら悲しむ人が多いと思うんですよね。そうですね、枠書は多分 MUD なかっちゃいますよね、はい、影響力が、はい。さあ1段目、お、もうトロピカアイランド。さあデルバーにはウェイストランドが入っているので、はい、ちょっとリスキーですかね、これは。そうですね。さあ、これは何でしょうか。これマナーバルトですね。タップで3マナー出す。おお、なるほど、マナーバルト、はい。ちょっとマスターピース。もうホイールじゃなかったらマスターピースも実質ホイールやろと。いや、萩森さん、凄まじいこだわりがありますね。何ですかね、この。今んとこ、プレッシュから全部。最低5000円ぐらいしますけど。すごいですね。さあ一方、石崎さんは UR 出れば一旦目沸騰する証拠からボルカイカイランド、ちょっとおしばく、おレガシーライクな立ち上がりですね。はい、初動を何を出してくるんでしょう。どうでしょうか、デルバーから始めますか。まずはデルバー5ですかね。はい、やはりクロックを出さないと始まらない。だ、出してもオースがあるっていうこの2枚、うん、でも待ってても仕方ないとは思うので、うんうん、結局いつか出すしかないと、うん、と思いますね。さあ、あ、これは帝王です ね、 帝ですね。さあ帝王、何を探しに行くんでしょうか。やはり勝つにはまずはクロックですかね。クロックと打ち消しを両方持ってないといけないので、うんうん、まずは手札に不足している方を、まあ、選びに行くと。はい、萩村さんの場合モックスとトロピーがあったのに初動はオースじゃなかったということは、はい、オースがないと踏んだのかもしれないですけれども、うんうん、あ、なるほど。だからここで打ち消しを構えるではなく、その、うん、探しに行くと。ただこれは何でしょうか。これはパラドックスを打つの。パラドックス、あ、ジェイス、ね、え、2ターン目ジェイス。何ですかねこれは。しかも1マナ余ってますか、あれ。なんならジェイスですか。はい、
あ、そう、ベンセール版の帝王ですね。そしてこのジェイスは通ると、ジェイスも光ってますね。この光らないカードがいつ出てくるかって、まあ、パワーナインとデュアランだけ光らないんだよね、ごめんみたいな感じですよね、今のところ。あ、この動きも強いですね。ジェイスのブレストからのフェッチ。さあ、このジェイス2ターン目っていうのはちょっと衝撃的ですね。あの見てた割とロータスから1ターン目ジェイス着手してるので。1ターン目ジェイスって何なんですかね。お、またさあ、またクラークアンダーガのシーが出てきましたね。さて、手札は、ドローソースがいっぱいあるように見えますが、ブレストと帝王とパラドックスでしょうか。はい、まずは帝王からいきます。1マナが余っていますと。そしてこの今手札に精神的につまずきがある石崎さんは一瞬悩むんですが、帝王はすると。どうでしょう、これカウンターしたいカードとしては何がカウンターしたいんでしょうか。ホース側でカウンターしたいカードっていうのは、はい、結構1マナが多いので、うん、多分迷われてるとは思うんですが、帝王ぐらいはいいだろうという考えですか、ね、渦巻く知識であればカウンターしてやろうと、そういったところでしょうか。かもしれないですが、はい、確かにシングルスリーブっぽさがまたちょっとそうですね、ちょっと萩森さんの凄まじさをちょっと匂わせてますね。あ、お、さあ、このジェイスに稲妻対処したいと。そしてここに一緒に力を合わせます。すごいですね。もう驚かないですね、マスターピースとホイールが出てきても。だと思ったっていうぐらいでしょう。はい、打ち消されましたね。あ、ここは呪文貫きで打ち消すと、はい、ただこれによって梅雨払いができてしまって、オースが、あ、そうですね、爆笑使うフォーマットってとこはありますよね、やっぱヴィンテージは、ね、なかなかちょっと制限するには忍びないといったところでしょう。レアシード代わりがなくなってしまうっていうのがあるので、うんうん、はい、さあ、ここで設置していきます。オース、オースです。オースって光るんですか。あ、え、オースって光るんですか。何かあのプレミアムのやつはあるんですけど、お、光ってますね。え、光ってオース初めて見ましたね。川北新、川北新、今日出動されていなかったそうです、ちょっと。あ、そうなんです、ね、今日森田さんもいらっしゃらなかった。あ、そうなんです、忙しかったそうで。残念ですね。はい、モイさん、昨日確かでもトライアルで2位かなんかったらしいですけど。ダイを買っといて。さあ、オースが取ってしまいました。ただクリーチャーが今いない状況ではあるので、即死級のものはないかなと。2度目ジェイス、レガシーではあります。俺全然見ないですけどね、めったに ないと思いますけどね。2度目ジェイスは、うん、4マナ出るんですか、ね、一応ロータスペタルとか出るんで、一応そのショーテルとか出してくるんですけど。なるほどなるほど。あ、ジェンションしかジャッジ報酬じゃないですね。ただマスターピースでも固めてるんで、半々で散らしてるじゃないですか。もう何ならどっちもあるけど、あるかもしれません。どっちも持ってる可能性ありますからね。可能性ある。今見えてるのはそっちだったらいいかな、はい、さあ、溢れ返る岸辺からボルケカイアのサーチしますと。さあ、このオースが出てきて、今度はクリーチャーを出さなければ一応死なないというところなんですが、はい、今この手札には吸血の強靭者がありますかね。今萩森さん手札には。そうですね、なので果樹園を持ってくるんでしょう、はい、近畿の果樹園とオースというのがこのコンボですね。そうですね、はい、もう凄まじいです。デルバーの方はもうクリーチャーも出せないので、はい、苦しい展開です ですね。さあ、ここでなるほど、精神的つまずきをここに合わせたかったと思うわけですね。そのパターンもありますね、はい、あ、ドレイドの近いジャッジ報酬なんですか。なるほど、それを買われたというジャッジ報酬のドレイドの近いとかあるんですか。 あるみたいですね。そうですね、萩森さんの時はあの多分ほとんどの方は年収より高いと思います。本当にあのヒルズ族とかの方以外よりは高いと思いますよ、大体。さあ、このオースをカウンター、オース を起動させるための吸血の強者を打ち消したので、はい、ひとまず即死はなくなりました。まあ、4マナ揃ったので、手札のパラドックスを打てる状況ではありますね。どうでしょうか、打ちに行きますかね、これは。行きましたね。はい。これが通れば、どうですか、3枚戻りますか。はい、というわけで、サンドローと。はい、おお、オースも行きますか、オースも行きますか、オースも行きますか。なるほど。だから打ち消しは基本的にはもうないだろうというところなんでしょうか。かもしれないですね、はい、新卒の年収、そうですね、新卒の年収ってレベルじゃない可能性ありますか、あれこれ。今バラドックスでアンリコを引いたようですね。アンリコ凄まじい勢いでマナが何ですかね、この
マナという概念が崩壊してる気がしますけどね、ちょっと。しかもアカデミーも引いていますね。さあ、このアンリコが通ればアサリコール。新卒の年収って、多分僕、新卒多分500万ないと思うんですけど、これ、デッキは500万どころじゃ済まないと思いますけどね、ちょっと、このデッキは。計算はできないですが。ちょっと計算したくないですね。ハレレア価格でぜひ誰々が計算していただけると助かります。全部黒枠です。さあこのアンリコ、アンリコが通れば、はい、さらにドローが進めて、今ある手札はここで止まってしまう手札のようなので、はい、あ、ストームを数えてるんですかね、真ん中ではなくて、なるほど、ストームを数えていると今。さあこのアンリコが通ればかなりゲームとしてはガゼン萩本さんが有利ですが、ミスステップがあるかどうか、ね、目どうですかね、あったらここには打たなければならないようなようには見えますが、慎重に考えてますね、伊勢崎さん側は。なるほど、何か手があるんでしょうか。精神的つまずきをやっぱりそのああいう軽いカード、ただドローに使わずにこういったそのパワーナインであるとか、うんうん、まあ、吸血の業者に使うというところで致命的なところをつまずかせる、はい、ということでしょうか。夜道に気をつけようと、本当です。今日の場合雨なんで雨にも気をつけてほしいですよね。そしてこれは通りましたと、まあ、どうですかね、一生力の可能性ありますかね、手札に持っているのが。あ、なるほど、一緒の力の場合はできれば使いたくないですよね、うん、さあただ今島をいっぱい引いたように見えましたがどうですか。土地が多めですかね、ちょっと。さあタイム、これが、マナバルトですかね、はい、魔力の質ですか。そうですね、はい、先ほどチェイスで使ってしまったやつですけども、そしてアカデミーもありますね。マナは豊富なんですか、しますかね、うん、石油を石油持ってる形ありますかあれ。オースを、さあこれオースと、そしてストームは9でアカデミー、はい、はい、青マナが5個。とんでもないバリアですねこれは。はい、1個使ってパラドックス2枚目、これは凄まじい。さあ、ウィルがないですね、これは。あれば1枚目のこのパラドックス打ってた可能性ありますか ね、 そうですね、はい、さあというわけでもう一回リスタートです。このなんと逆戦の結果、ただドローというだけじゃなくてマナが全て返ってくるから、はい、マナ加速にもなるでストームも稼げると、はい、すさまじいですね。はい、はい、木曽また、そして今回ジェイスがありますかね、追加のクロックとしては。またパラドックスがありそうですね、はい、さあ、クスがパラドックスを呼んでいると、はい、さあ、交換の展開としては、もうあとは、萩森さんとしては、決めに行くカードを探すと。そうですね、はい、マナのカウントを間違えなければ、はい、そしてマナもどんどん、ストームは十分と、うん、パラドックスかパラドックスか、やばいですね、マナが増えていくんで、どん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 もう、止まらないぞと。そして今青マナと無色マナがどんどん増えていっているので、まあ、ジェイスも出せてしまうと。おそらく大丈夫だと思うんですけども、はい、クモの触手がフィニッシュカードであれば黒マナ2マナいるので最終的には2マナ黒マナだか欲しいと、ね、だからモックスオパワーで黒マナ出していくんでしょうかね。そうですね、一旦出して、あ、黒マナ引きましたね、引きました、しかも飛び切りの黒マナ引きましたね、デモ中も引きましたね、はい、最終的にはどうですか、今言ったクモの触手が一般的ですかね。そうですね、はい、そうです、アーティファクト出しするだけでアントよりもストーム稼げてますからね、うん、ヴィンテージのストームって言ってもほとんどがストームカードというよりは単純なこのマナ、このただデッキに当然入るパワーナインとかでマナ加速していくと、ストームしていくと。レガシーだとペタルとかがあるんですけど、うん、それサクリファイスして場に残らないので、うん、パラドックスとはあまり、うわ、しかもパラドックスでJSも戻るからまたブレインストームができるんですね。すさまじいですねこれは。さあ手札が気づいたらもうライバリーがもう結構もうないですね、もうないですねこれは。あの石月さんがもう早く殺してくれと頼むと早く何かを引いてくれ、フィニッシャー引いてくれと。さあフィニッシャー引いたんでしょうか。はい、まずはこれでストームが今14、15、違いますね、20ですね。今武道団でも倒せますね。武道団入ってるデッキを見かけたんですが、武道団も入ったことあるんですか。あ、武道団は珍しいですけれども、はい、あれはクリーチャーにも飛ばせるのでその先ほどお話にあったホワイトエルドラージのサリアを
焼けるっていう点ではブドウ弾も使える。あ、なるほど、ね、フィニッシュ弾の1個として入ってると、はい、でクイチャを焼いた後でも養分スズビルで回収できるので、なるほど、その点は強いかな。損壊たらストームがいっぱい必要というだけであって、はい、簡単なことですね。ちょ、あの色バラカウントしてほしいと。あ、もう黒バン出してるみたいですね。あ、でもデンドリルでいけるんじゃないかな。はい、さあサーチしたのは何でしょうか。あれは、これは一種の力ですか。ビルです。一種の力ですかね。一種の力をもう、なるほど、あれですかね、フラスターストーム、ローバイオアーショー、異常ケアショー。お、ブドウ弾ですね。さあ来ました、本体ブドウ弾。これが対処できなきゃ負けというところですが、もちろん対処なく、ゲームは萩森さんが選手いたしました。いや、見事にオースで勝つかと思いきや、そうですね、パラドックス的モン決まってしまうと。このどちらも入っているというのがやっぱり強みになっているということでしょうか。はい、選べるというのが強いですね、はい、相手の動き次第で。はい、というわけでサイドボードに移っていくんですが、まずは、UR デルバー、はい、石月さんが、サイドボーディングするとなると、先ほどの MUD、鳥海さんの MUD でもありましたが、グラフティガーズ・ケイジが入るかなと、はいはい、ただ、ハカホイの檻は一方では、今のストームコンボには全く対処できないと。なので、ストームを対処するのはヌルロッドで、はい、まあ、直し張っていく。うん、同時に入れなきゃいけない。も入るかなと思います、ね。はい、まあ、そのパラドックス側に対処するためのパルバースト、グレンハイですかね、はい、をサイレンすると、はい、このどちらも対処しなきゃいけないですね。そうなんですよね。なんでそこがどっちで来るかわからないと。なるほど。いうことでキープが難しくなるかなと。それがもう言うたらまあ幹部の辛いところだと思うんですかね。そうですね。はい、さあこの大観楽の限定なんかは非常に強いんじゃないですかね。そうですね。はい、相手のモックスが展開するたびに誘発するということは強いかな。特に1ターン目に出てきた場合は結構すごくなりますね。そうですね、はい、さあそういった、まあ、基本的には対処手段としては、いや、さっき同じようなそのオースに対しての墓掘りの檻、はい、同時にストームに対しての、まあ、クレーン派して、大化なくていたところが入ると。さあ一方の萩森さん、いかがでしょうか。萩森さんに関しては、はい、相手が色的に UR 出る場ということであれば、はい、グラフディガーズゲージは入ってくるだろうと、はいはい、いうことは予想できるんですけれども、はい、こちらもそのアーティファクト破壊ですかね。割ってくるというところ、うん、まあ、大陥落まで読めないんじゃないかなと思いますので、はい、そこのところはクリチャー除去どうですかね。デルバーというデッキなのも分かりづらかですかね、今まで言うと。そうですね、うん、ってことはやっぱりこの ネイチャーズクレーム、自然の要求なんかをサイドにするとしてくると思います。はい、あとはどうしようか、水尾入れますかね。水尾も打ち消されない状況としては入れてくるんだろうなと。そしてこのギセラ、ギセラ、これもオースの好みのカードの一つですね。そうなんですか。このギセラってどのギセラですか。ダメージを2倍にするのと、あの赤白のやつですか、はい、半分にするのとってやつだと思いますけれども、はいはいはい、凄まじいカードですね。これもそのオースがどれでもいいよっていう中の一枚ですかね。そうですね。結構最近、MAD で、はい、トラクソスが入ってきて打点が高くなっちゃってるので、はいはいはい、軽減するっていう、半分にするっていうのは、なるほど、はい、殴り合いで強いのかなというところ、うん、あ、ティンカーは入っていないそうですね、こちらのデッキは。萩本さんの方ですね。ティンカーは入っていないですね。あ、そうですね、うん、完全にストームでしょう。はい、ティンカーってヴィンテージは結構入ってること多いんですか。そうですね、ティンカーとコロッサス、ブライトスティールコロッサス、ね、ティンコロって言われてますけども、ティンコロ1枚コンボ、はいはい、ただもうコロッサスが対処されすぎるので、はいはいはい、何も回避できない、はいはいはい、ダグで奪われたりバンされたりっていうのがあるので、あんまり先入ってない。そうですね、なのでダグ対策ではスフィンクス、どのスフィンクスですか。プロテクションがいっぱいついてるスフィンクスです、ね、あのアーティファクトのやつですね。あ、そうですそうです。あ、それです、はいはい、鋼の風のスフィンクス、はい、なるほど。これのプロテクション赤緑、うんうんうん、これネイチャーズクレームにも引っかからないし、唯一 JS だけが、あ、そうです、ね、はい、JS の番先されてしまうと、なので本当にそれが嫌なら、スビンダバリーのリバヤさんを選ぶ人もいます、はい、リバヤさん、はい、渋いですね。そうですね、なるほど、島あたりありますからね、うん、あれ島渡りあるんですか、はい、まあ、リバヤさんですからね。そうですね、島渡りのやつはいないと。はい、まあ、といったそのサイドボード後も基本的にはゲームプランは変わらないとですか、ね、そうですね、先ほどの高橋さんと鳥海さんの戦い、うん、ケージを張って殴る側とそれを割っていく側っていう感じの構図だから、ね、はい、ただ萩森さんはそれを割らなくても、先ほどのストームで勝てると、いやー
そうですね、非常にそのデッキ構築の段階でうまく、素晴らしいと。そうなんですよね、どちらもどちらをもう影響しないと、だからレルロットを張って安心してたらオースで負けるとかですね、そういうことがありうるので、逆もまたしかりと、はい、はい、そこのところはデルバー側は判断に困ってしまうんじゃないかな、なんならどっちも引いてさらにデルバーを見てくれとですね、ってところでしょうか。それが重要かなと、はい。さあゲーム2が始まりました。一石さんが先手でゲーム始まります。お、いかがでしょうか。カーンが見えますかね。お、カーン最低いんですか。マリガン最低いんですか。カーン見たかったんですけどね。ちょっと今特に後手ではあまり活躍するものは見られなさそうな予感がしますが。そうですね、あの萩森さんのデッキではいろいろアーティファクトが入っているので、はい、でかいぞと。最後のマイナス2の効果も使えるかなというところはありますけれども、はい、さあこのマリガンをして6枚になりますが、さあどうでしょうか。グリセルブランドが一応見えますか。マリガンということ で、ね、はい、グリセルブランドはマリガン、ワンマリガンですからね。そうですね、グリセルブランド初手にあって素出しできる頃には多分負けてるんじゃないかな。死んでるだろうと。グダった時に素出しされるってことはよくあるんですけれども、はいはいはい、この街はグダうことはあんまないと。そうですね、もうサクッとやられてしまうだろうということで、はい、ちなみに手札に来た場合って渦巻く知識とジェイスで戻すしかないんですかね。そうですね、さあ5枚になってしまいました手札ですが、あ、今度はキープできそうな予感がします。モックスとタイムウォークも入ってます、ね、モックスタイムウォークってありますね。ただ甘いタイムウォークが美味しくないタイムウォークになってしまう可能性が高いですかね。土地、ね、を伸ばすだけになって、キャントリップなんて言われますねよく。お、デルバー来ました。デルバーこれはもうオース、お、オース、オースが、オースが来ました。オースがどうですか。オース張れば、さあこれがカウンターされなければありますと、これはありますと、はい。しかも呪文ツアーの人は手札結構強いですね。アンリコールは取り回りまで OK、まあ、取り回りでもアンリコールやっと7枚になるケースからねそんな得はしてないですよね別に。さあデルバは買いだないですね。これはただ手札にウエストランドがあるのでマナー縛れますと。さあ1点、そして呪文ツアー抜きを衣装の力でリムーブしているので手札は結構強いんだろうと。お、他にの登場です ね、 赤いのこれでオース手段は潰されましたと。あ、ミスステップ遅かったですね。一旦遅かったですね。さあデルバー2回目は、あ、これも変身しないですか。秘密を掘り下げないですね。なかなか。ちなみにこのヴィンテージは意外とパワーラインとかも多いからどうですか。ちょっと変身しづらいってことはありますかね。まああの強力な操作リンサートは制限になってはいるんですけども、はい、とはいえ4枚入れれる操作リンサートの方が多いので、はい、そこでひっくり返るんじゃないかなと思うんですけど、そろそろ変身するだろうと、はい。まあ、2体揃ってるので1枚でもトップに来れば6点クロックで、はい、うん、1回ダメでもフェッチランドを起動してもう1枚変身できるんで、はい、一応2回チャンスがあると。さあこのクロックはなかなか激しいところですが、どうですかあの2枚目のひっくり返りましたね。しかもウィルですね。しかもウィル、これはステイじゃないですか。かなり考えてますね。青いカードであれば、はい、完璧ですが。そうですね、さあ変身して、おお、出しますかこれ。なるほど、これ出れば、こいつは出ればだよと。あれスリーブですかね。出る、あ、なんかスリーブの裏側です、ね、裏側っ ぽいですかね。かっこいいですね。さあこれドローはどうでしょうか。衣装の力6点。さあ一気にクロックが跳ね上がりました。ちょっと分かりにくいぞと。あ、これは何でしょう、はい、あー、これはあれですね、水火ですね、突然の水火ですね。一体は除去ると、はい、RPTQ プロ除去っていく。そうですね、やはりこの、うん、勝ち団としては墓掘りの折りはもう無視してクロックまず削らないといけないというところだったんでしょうか。そうですね。お、さあ土地を攻めていきます。手札ウィル1枚、はい。さあまずはこのデルバーを対処すれば、実は萩森さんには、あ、今カーン引きましたか、ね、カーン引きましたか。カーン、ヴィンテージデルバーは定語4枚。え、定語確かヴィンテージって4枚使いましたね。使います。お、使いますか。お、ですね、リスト的には、4枚入ってますね。お、4枚入ってますね、しっかり。はい、ヤンパイも4枚入ってます。あ、ヤンパイも入ってますね、はい。さあこのデルバーが、お、デモ中、デモ中どうですか。デモ中まずは除去から持ってくるんでしょうか。ただ色的に除去れるのが、はい、グレンハですかね。グレンハ、そうですね、グレンハは入っ
ているのか。サイドボードに確か先ほど1枚忍ばす、あ、いや、あ、入ってないですね。おお、除去れない、除去れないですね。そうするとクリーチャーを除去るのは難しいですかね。これだと追尾か。ただ追尾は現状、あ、お、ウィルでカウンターしました。石の力で、お、石の力、石の力と、かなりの石の力を見せますね。もうなんとかせんといかんと。はい、まあ、黒が刻みます。5まで行くともうあとは稲妻圏内ですからね。まあ、稲妻入れてるかどうかちょっとわからない、ね。あ、抜いた可能性もありますか。あ、まずは色マナの方を確保しました。そしてタイムウォーク。手札にグリセルバンドが来てしまっているんですグリセル愛が、まあ、ショーテル入ったらまた話は別なんですけれども、はい、入ってなさそうなので、うん、ショーテルどうでしょうか。ショーテルはさすがにショーテルまで入っていたら結構そうですね、入っていなさそうに見えます ね。さあ対処するには、あれは今置いたのはカーンですね。カーンを出しました。カーン、あれはマナクリプトでしょうか。マナクリプトというわけで、まずはマナクリプトのあのコインに勝利しなきゃいけないですかね。そうですね、はい、あ、さあオースがめくれましたが、もちろん天井に入るには入らないと。お、入りました。あ、なるほど、ドローさせない、はい、ということはこのターンでもう決めに行くということですか。裏振りがスケージがあるからオースは怖くない。あ、なるほど、なるほど、現状怖くないと。さあまずは自らの恋に勝たなくちゃいけないですね、はい、これ でこれでクリプトスチする可能性が出てきた。はい、この手札にあるのはグレンハですかね。なるほど、グレンハと。さあこれイニシエのカードゆえコイン投げというものが存在するとこの、はい、こいつが3点クロックとして3点クロックとして襲いかかることが結構ありますからね、はい、そうですね、そうですね。空いてる枠といたしましてはですね、伊崎さんでちょっとご紹介しますか。まあレガシーライクなリストなんですが、あ、今帝王をキャストいたしまして上下と。石さんのデッキはなデルバー4、ヤンパー4、スナップキャスター2と、はい、これはクロックとして生きてくる。そうですね、で制限カードの、渦巻く知識、シアン、うん、ディグスルタイム、探索、委託者の調査、紛失、あ、巡航、高門巡航、アンスターリコールなど、もうまさに今までの思いつく限りの全ての強いドロースペルプラス、メンタルミスステップ、精神的つまずきですねなんかが入っていて、あとは妨害手段ですね、スペルピアス、呪文ツアーの人、あとメインにパイルバースト、グレンハが入っていて、まあ、スロットとしてはそのあたりですねになっております。まあ、抵抗が4枚入ってますね。はい、というわけでゲーム2を選手者の、ゲーム2は石崎さんが勝利いたしました。今、まあ、魔力の墓所のそうです、ね、あれに負けてしまったと。はい、はいはい、というわけでゲームは最終戦に移ります。はい、先手がやっぱ入れ替わるわけですが、やっぱこれで大きいのは萩森さんが攻める側に回るというのがありますかね。1ターン、ね、まあ、目オースでグラフディガーズケージをなんとかしていくっていうのが一つの感じ、はい、精神的つまずきが入る、はい、でデルバー側はグリセル出されちゃうともうほぼほぼ勝てないので、うん、ジェイスバンするぐらいしかない、はい、でジェイス入ってないですね。入ってないですね。どうですかね、この大陥落なんか後手だとちょっと弱いカードなんでしょうか。あ、そうですね、うん、それに大陥落はクリチャーなので、はい、オース誘発してしまうというので、おお、なるほど、ストーム対策で置いたものがオースに引っかかるっていう感じになってしまう。どっちもあるっていうのは大きいですね、このコンボは。 うまくお互いをサポートし合ってる感じはしますね、はい、若きグレンジュス氏なんかは、はい、ちょっと思い割には強くないというので、もしかしたらこのゲームでは抜いてる可能性はありますかね。そうですね、相当ドロースペルがつながらない限り致死量のトークも生まれないので、はい、その間にオス出されてしまって間に合っちゃうっていうことが、まあ、タイムオーク一撃死なんかも一応はありますが。そうですね、ヤンパイのトークンはメンターのトークンと違って11でしかないので、はい、そんなに即死級のサイズには膨れ上がらない、はい、のかなと、うん、色的に黒を入れておくとカバルセラピーで手札赤ができて強いんですけどね、うん、はい、青赤カラーということで、そういった手札赤の防護がなくて、まあ、焼き切るカードと打ち消しが中心になっていますね。そうですね、殴り切るカードという感じでしょうか、はい、そうですね、戻さないブレストがあるんですよね。なんということでしょうって。戻さないブレストってただサンドローですからね。凄まじいです。この歴代の強いスペル全部入ってますかね、ディグスルータイム。
ブレストも制限ですし、アンリコも制限と、はい、どれだけアンリコが強いかっていうのが分かると思うんですけど、アンリコの足が制限ですか、ね、アンリコは当然だろうと、1枚で3枚アクセスするっていうことには変わりないんですけども、はい、その中の一番可愛い帝号だけは許されていると。そうですね、帝号も結構4枚積みの人、はい、まあ、あ、多いですか。石月さんも4枚積んでますけど、はい、帝号ぐらいはいいかなという感じでしょうかね。確かに帝号を今一番見ることがあるのが、フォーマットがヴィンテージかもしれないですね。そうかもしれないですね、はい、渦巻く知識と試案外中心になるんで、はい、それに補足するカードの位置づけとして帝号があるぐらいですけども、うんうん、他の2トップが制限にかかっている以上は、うん、優秀なドロースペルは帝号ぐらいしかない、はい、ということなのかな。帝号も行かれたらいよいよ結成の現象になるんですかね。うん、まあそうですね、あと先ぶれとかですか、ね、先ぶれとかですか、はい。さあゲーム3、萩森岳さんが、先手、大須賀が先手ですね。さあタイムウォークが見えますか。タイムウォークが見えて、テーブル、はい、手札はまずまずに見えますが、いかがでしょうか。お、始めました、ね、まずはテーブルからゲームが始まります。これはおそらくスルーするんでしょうか、今までのプランとしては。はい、通してテーブルの積み替えを行った後にドロー。ウィルもあります。おー、ビルとパラドックスが見えますね。妨害ありコンボありと、はい、でミスステップを引いたと、はい、そうですね、戻せないでデルバ引き返らないから、むしろアンリコは渦巻く知識も解放感がありますからね。まあオース使ってたら、あのカード引きすぎちゃうとフィニッシュが手札に来て困っちゃう。おー、確かに確かに、はい、実は渦巻く知識ってやはりアンサーリコールは同じぐらいの強さと、はい、はい、さあモックスタファイア置いていきます。この1ターン目に青マナを構えるというのは結構重要なんでしょうか。これパールです、ね、あ、パールですね、パールですね、白マナですね。どうですかね、その置かないパターンもあるかなと思うんですけども。まあ割られることを警戒して置かないっていう選択肢はあると思うんですけど、ね、うんうん、おー、ブラックオータス来ました。4マナですよ。ジェイス入ってないです。入ってないですが4マナですよ。出せますね、4マナで何をするのか。サイド後、そのあまり重いカードが入ってないのが、そのUR 出れば一石さんデッキですね。そうですね、なんでこの4マナをフル活用することはできないんですが、まあそれでもやっぱり2マナ2マナのアクションなどがどんどん使っていくんじゃないかなと思います。自分でヌルロットを入れてるはずなので、これが置物になる前にさっさと使ってヌルロット設置してしまおうと、展開してしまおうっていうのも、はい、戦略の一つかなと。この1ターン目にパワー9、このパールを置いてきた時っていうのはどうやって考えます、対戦シーズン。なぜ置いたのか。相手がマナを増やすデッキであれば先置きしといた方がいいんですけれども、はいはいはい、あ、大陥落を出しますね。ああ、大陥落をもしかしたらケアして先置いた可能性はありますかね。じゃあ、うん、そこまで読めますかね。大陥落はあまりデルバーでは見ないのでおお、すごい対策オブ対策ですねこれ大陥落とストームで来れるもんなら来てみろと言ったメッセージが、はい、ただヌルロット、こっちはカウンターと、入れされる。さあ、ここにミルを合わせていきます。これが通るとマナがまず封じられてしまうと。うおー、すさまじい。これで使用マナが0マナになってしまいました。手札に土地もないんじゃないですかね。はい、ないからこそあの無のロットをカウンターしにいったわけですが、土地を引きました、ね、引きましたね。さあ、水さとはいえ自ら石月さんも自分の大観覧、自分のモックスも使用できなくなってしまうので、うん、あ、土地を、おお、ない、土地がない。さあ、お互い土地が止まっているお互い大陥落の2点クロックを刻んでいくのを見るだけ、はい、さあ、大陥落のクロックは厳しいですね。でもパワー2が結構地味に痛いですね、はい、してこのカードに対処しなければならないんですが、除去は水尾具合ですからね。そうですね、うん、その2マナに到達できるかどうか。ただ今のところオース対策は出されていないようなので、はい、2マナに到達してかつオースを引ければ、なるほど、大陥落で誘発するパターンがあるかな。はい、お、ただ精神的つまずきあります。手札にはどうでしょうか。これは使わないと、切らないとまずいですかね。マナを払うかどうか、はい、4点くらいますからね。払うとペイライフしましたね。4点くらいました。11と、あとこのフェッチを起動してライフが10になってしまうので、あ、ロータスが、ロータスが、ね、ロータスが、さあタイムウォークが今手札でうなっていますが、さあ帝豪、じゃあ帝豪はスルー。はい、徐々にお互いのゲーム動き始めてきましたが、
さあこの大貫禄で自分のダメージを食らうんですが、相手の方がやっぱ先に食らいまくるん で、 ね、フェッチを起動してあと4ターンですね。オフ出されてしまうとライフが残っていたとしてもそれは対処できないので、はい、それはオースを張って2点食らうとなると実質あと3ターンしか残っていないわけですかね。そうですね、うん、あこわか大王はダメです、全部本物しか使えません、大王はダメなんですよ。お前目の土地を引きましたが、あの土地は何でしょうか、果樹園ですかね。これ手札に水火はないんでしょう。水火 ありますね。おお、ただ今度は果樹園のトークンに殴られる羽目になるわけですかね。ただこれで大陥落を処理しまえばかなりダメージ軽減になりますね、はい、手札に何があるかちょっと全部見えないですけども、はい、ヌルロットはてロータスをアクティブにするっていう方法もあるから、おー、ただ間に合わないパターン、はい、これで6になって大陥落で4になってしまうので、水火です、ここは水火で大陥落と、まあ、タイムウォークも活用したいんですかね。これはいや水火というカードはデッキに何枚入れも欲しい可能性ありますね、もしかしたら電源すぎますからね、はい、対策カードも全部割れるしクロックも割れるということで、さあこの金魚の果樹になりました。あの裏向きの黒いのが11になります。11無色のスピードトークになります、うん、いやこのカード出た時多分オースは革命だったでしょうね。そうですねまだクリーチャー化させる呪文を相手の土地に打ってたりして、ね、はい、まさかのあ スナップキャスダメージ、これは一気にクロックが早まります。お、さあこれはどうする、これはウィルを切る、ウィルタイムウォークを切る、タイムウォークを切ってウィルします。さあクロックが4に刻まれていきます。あと1点で3なんで稲妻で死んでしまうと。さあドロー5、何が起きたんでしょう、はい、何があるんでしょうか。さあこうやって3してタイムウォーク、今度はタイムウォーク、こちらのタイムウォークは生きるぞと、はい、して1点2。さあ稲妻を構えているんでしょうか。さあ今何を引けば勝てるのだ。果樹園2枚目、これでは勝てない。いやー無のロットが凄まじい強さですね。はい、そしてギタクシャン調査、ヴィンテージは制限からになっています。そうなんです、これも、はい、あのただでドローできると同じですか、ね、なるほど、デッキが59枚やったと同じでと、はい、パワー16とかにしたらこれ入りそうですよね。ギタクシャの調査、いや他にもたくさんあるのでありますかね、はい、やっぱりすごいカードは。さあこれを静止的つまずきでカウンターしたいと、ドローさせないようにした、はい、ですよね。ただここには合わせていきます、静止的つまずきを。そして無事に通りますかね。これは手札には水火ですか。なるほど、水火はただ果樹園のマナしか払えないので、はい、むしろクリーチャーが増えてしまうと。増えてしまうと。一応アップキープにプレイすることでプラマイゼロにできるから。そうですね。ですかね。お、無のロット破壊していきますかね。これは。して2体と。さあまずはパラドックスを引かないと始まらないんですかね、ゲームは。まあ、引いても1枚ドローですよね。はい。あ、だ、はい、ダメだったと。というわけでこのゲームは、はい、石井さん勝利いたしまして、いや見事にサイドカードをうまく引いて勝利となりました。そうですね、先ほどから予想を覆すようなことが結構連発しておりますけれども、そうですね、オースの、まあ、持ち味を見せつつも、まあ、そのきちんとオースに対して 対処ができているという。そうですね、はい、やはりこの試合巧者、まあ、試合運びがうまいというところあるでしょうかね。マジック。